これぐらいにして、あ、そうです、これもちょっとお話しておきましょうか。職員の定着率を上げるなんですけども、採用がどんなにうまくいっても、まあ、その分離職が多ければ、結局この右側のこのサークルですかね、求人して面接して選考して採用して退職して、これぐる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 繰り返すことになってしまって、まあ、やはりどんなに採用がうまくても離職を防止しないことには現状は変わらないといった事態になります。面接が本業よりもこちらの採用の方に振り回されている経営者の方も多いので、やはり本業の方でね、しっかりしていただきたいので、こちらの方になるべく時間を割かないでいいようなシステムを作っていきたいなと思います。そしてやはり離職があると、まあ、今のデメリットとしまして、やはり新しく人を採用するとなればコストはやはり必然的にはかかります。今先ほども申し上げたように、採用の募集をかけてもなかなか応募自体が来ないということで、まあ、その広告ですね、それだけにすごく費用がかかっているっていうやはり方もいらっしゃるので、やはりできれば離職は少なめ、なるべく最小限に食い止めたいなというところです。で、まあ、もちろん入職者の教育コストですね。どんなにベテランの方を雇ったとしても、やはりその委員のなりのやはりやり方がありますので、まあ、それに慣れていただくのにも少々時間かかるのと、当然経験の浅い方ですと、まあ、教育するのにもっと時間がかかるということで、その分のコストで、その間はやはり以前からの職員の方の負担がやはり増加してしまって、まあ、それがその方がね、雇われた方がずっとこう働いてくださると、もちろんいいんですけども、やっぱり今多いのが入ったけどすぐ辞めてしまうっていうことが多くて、なかなか他の職員の方のモチベーションも上がっていかない、ずっと私たちの負担が増えているっていう声もよく聞くので、このあたりもやはりデメリットかなと思います。まあ、当然組織人としても成り立たないということですよね。あと、そのまあ病院の評判ですね。また職員さん変わったのとか、よくやっぱり患者さんってよく見てらっしゃるので、そのあたりもやはりあまりいいことではないかなとは思っております。で、その離職を防止するときに、まあ、どうしたらいいんだろうってことなんですけども、退職される方ってやはりある程度の兆候って見せてるんですね、前もって。その、まあ、ちょっと典型的なものをこちらに挙げたんですが、まあ、当然愚痴や不満、今まで言わなかったの平気で口にするようになったりっていうのはよくあることだと思います。で、反対に愚痴や不満は全く口にしなくなるんですよね。もう見切りをつけてると言ったらいいんでしょうか、もうどうでもいいやみたいな気持ちになって、まあ、心を閉ざすような形になってしまう。でも食事会が毎日のランチに参加しないであったりとか、多分そういう次の転職を考えてらっしゃる方は、そういうお昼休みとかに意外に転職活動をされてしまうので、そういう貴重な時間に、まあ、一緒にご飯食べたくないわっていうふうになってしまいます。あと、まあ当然周囲との会話も減ってきてしまう。で、次の雰囲気や表情が明るくなったはなんですけど、やはり辞められる方もそれなりにその決断をするまでに悩んでらっしゃるので、その悩んでる時期を乗り越えて辞めるって決断をした時には、まあ、ちょっと清々しい気持ちになるみたいで、やはりちょっと吹っ切れた感じが見えてくるようになります。で、最後にちょっとこれ形で分かりやすいものなんですけども、遅刻や早退、欠勤が増えてくるんですね。で、私もこう給与計算とかもすると、毎月のこう従業員の方の勤怠とかお預かりするんですけども、本当に遅刻、早退、欠勤急に増え出すんですよ。それでやはりその大体 1,2 ヶ月後ぐらいに、この方退職されますっていうお話を聞くんですけども、まあ、大体いや、その前にその欠勤が増えてきたとか見てるので、次この人だろうなって思ってると、あ、やっぱりこの人かっていうのが出てきてしまいます。だから多分毎月その、まあ、給与計算ってご自身でされてるかどちらかに頼まれてるかと思うんですけども、こういう勤怠ですね、遅刻早退とか欠勤のチェック
ステップはしていただくと結構分かりやすいかなと思います。あと右側に書いてる安全配慮義務っていうのなんですが、これは使用者にありますっていう書いてあるんですが、この安全配慮義務っていうのはちょっとあの堅苦しい言葉なんですが、ちょっと別で参考資料というのを付けさせていただいておりまして、下に棒グラフがついた資料ですね。あのこれもともと安全配慮義務ってあの裁判の判例から出てきた言葉なんですけども、まあ、ある法律関係に基づいて、まあ、ある 特別社会的接触関係に立ったものという、まあ、そういう言い方をしているんですけども、まあ、使用者と労働者の雇用契約を結んで使用者と労働者になったときには、まあ、使用者としたらその従業員の生命、身体とかって契約、労働契約法には書いてあるんですけど、やはりその方のやっぱりあの健康状況とか気遣わなきゃいけないよっていう、そういうふうな趣旨のものなんですね。でこの安全配慮義務っていうのは、もうその雇用契約を結んだ段階から使用者には当然に課されてしまう義務になってしまうんです。これは変な話、後々もし訴えられてしまったら損害賠償とかにもつながっていくお話になりますので、意外にこの退職の兆候を見ていると安全配慮義務の、まあ、なんかつながってくる、やっぱりこのあたりを見ていると、その従業員の方の、まあ、様子も分かってくるので、必然的に、まあ、経営者としてその義務を尽くす形にもなってくるかと思います。でちょっとまた資料の方に戻りまして、次に、まあ、中にはこの方早く辞めてほしいなっていう人ももちろんいると思うんですけども、辞めてほしくない優秀な職員の方が退職する理由ですね、またちょっとやっぱり違う色の退職理由がありまして、やはり見てるとできる方っていうのは仕事が集中する傾向にやはりあるなと思います。でそれがきちんと評価できてたり、そういう体制があればいいんですけど、なぜかできる人はこれぐらいやって当たり前だよねっていう雰囲気がどうしても周りにできてしまって、まあ、ご本人からするとやはり不公平感、なぜ私ばっかりっていう思いがやっぱりこう増殖していって、まあ、ちょっと退職したいっていう気持ちになりますね。それであと、まあ、やっぱり優秀な方っていうのはそれなりのやはり裁量権っていうのはやっぱりあまり、ね、他の方と同じようにはやっぱりそれなりの能力がある方なので、その方ができるやっぱり裁量権を与えてあげた方がいいかなと思います。まあ、ご自身もそれを望まれていることが多いです。でやっぱりそういう方っていうのはやっぱり努力家であり向上心がやはり強い方とても多いので、まあ、そういう環境でこの職場でこれ以上ちょっと成長、私は成長できないなと思ってしまうと、やはり次もっと自分が成長できる環境を求めがちにはなってきています。で、まあ、これは最初 その仕事の収集するにつながるんですけど、まあ、自分が評価されていないっていうのはすごくやはり仕事していく上で本当モチベーションが上がらないと思いますので、このあたりは結構優秀な方がなんか感じる退職理由になっております。で少し色が変わったお話なんですけども、日本の労働裁判の傾向大きく2つありまして、まあ労働者側に有利な判決が出る傾向があります。で次に判例名に企業の名前がってあるんですけど、まず最初の労働者側に有利な傾向っていうのは、私の所属する行政書士会でもその裁判外紛争解決手続きで ADR、まあ、一般的に調停とかやるんですけども、この調停をしていると、例えばマンションの騒音トラブルが来ました、で当事者同士のお話聞きますってなった時に、同じマンションの住人であれば、まあ、対等な立場なんですね。ただこれがもし労働者側が、まあ、その使用者側を訴える、職場を訴えるということになれば、まあ、裁判官にしても物の見方っていうのがまずパワーバランスというのを考えるんですね。やはりそのパワーバランスは、まあ、簡単に言ってしまえば私欲、
やはり視力は経営者側が持っているので、労働者側は弱い立場というふうに、まずそこから見て裁判が入っていくので、どうしてもその解雇が先ほど難しいと申し上げたのも、やはり労働者をある程度労働者の生活を保障するために、解雇するためにはそれなりの厳しい要件があるということなんですね。だからやはりなかなか労働裁判で使用者側が勝つことは難しい傾向にはあります。それでそれなのに、なぜか判定に企業の名前が書いてあるのは、なぜか勝っても負けても会社の名前がついてしまうんですね。だから例えばクリニック、〇〇クリニックっていう、まあ、クリニックであれば、そのクリニックが何にも悪いことしてなくて、実際裁判で勝っても〇〇クリニック事件とか言ってついてしまうので、あんまりイメージは良くないので、まあ、こういうふうにもならないような職場環境を作っていくことが